皆さんこんにちは、マダレグリビジです。では今回は、紺碧の艦隊スーパーファミコン版の続きをプレイしていきたいと思います。前回は、帝国海軍版の海兵隊、これを創設して、パンゴパンゴでの強襲上陸作戦、これを行いました。その結果を受けて、米国内において、対日講和運動が盛んに行われているという情報が出ているようです。では早速、プレイを始めていきたいと思います。まずは予算の運用からですね。新兵器すでに開発できるもの、現時点ではありませんので、全額経済投資へと回します。でまず、優先的にお金を使いたいのが中小企業支援。これを行いましょう。ここに1億。あとは、米国の報道に対するアピール。これに5000万突っ込みます。この米国の報道に対するアピール、これを行うことによってですね、米軍側の兵器開発の速度を遅らせることができるので、ここはね、ポイントの一つと考えています。残りは均等に切っていきます。これで OK でしょう。では、次のステージ開始です。燃える海、ソロモン海戦。作戦の指令を発表する。第23水雷戦隊は夜襲によってガ島、これガダルカナル島ですね、およびツラギ停泊中の敵艦隊を攻撃、これを壊滅させよう。ただし輸送船を攻撃することを優先とし、戦闘艦艇は余力がある時に限り攻撃してもらいたい。なお攻撃終了は米軍の空襲圏から脱出するため、速やかに西方海域へ退避、赤く点滅しているところまで退避するというところですね。続いて、本作戦における重要な戦略拠点について説明する。ガダルカナル島ルンガ岬には、本作戦の攻撃目標である、敵輸送船団が停泊中である。今、マップ上で、白く点滅している点が2つあると思うんですが、これが攻撃目標ですね。米軍の戦闘艦は主にサボ島、つらぎ湾に停泊中。湾口は攻撃対象から外して構わない。以上で本作戦の説明を終了ということになっています。輸送船団の撃滅が第一目標ということですね。続いて新兵器の報告入りますが、今回新しく新兵器は開発しておりませんので、特に何もないというところです。敵の方は新型の陸上戦闘機 P51、これが配備されたということになっています。気をつけましょう。では、プレイ開始です。ではまずマップ上のユニットから確認しましょう。こちらですね、水雷戦隊。駆逐艦雪嵐型ですね。ここには、なんといっても、射程7を誇る強力な音響感知魚雷が武装として用意されているので、これを使って機関を殲滅していきましょう。うまくこの音響感知魚雷がはまれば、敵艦を粉砕できますからね。これが第23水雷戦隊です。あと敵さんの方も確認しておきましょう。ここに敵ユニットありますね。北方の哨戒隊。これは従順ですね。これに魚雷をお見舞いして回りましょう。攻撃目標がここにありますね。つらぎの駐留隊ということで輸送船団がここにあります。輸送船団の前方には、軽空母、カサブランカ級のオマニーベイ、サギノーベイがあります。ただ、艦載機は積んでませんね。
ったので、この2つが今回の攻撃目標ということになります。あとは、ここに、紺碧艦隊ではない潜水隊がいますね。これらを使いながら、敵艦隊の壊滅を図っていきましょう。ここにも紺碧艦隊ではない潜水隊がいます。では早速時間を進めていきましょう。まずは、ここにいる敵の哨戒艦隊を撃破するところからですかね。ここにも巡洋艦隊がいるな。これも早めに撃沈しておきたいですね。では順番に敵艦隊攻撃に入っていきます。敵の射程を確認しておきたいな。もう一度確認させてください。射程5、移動3ってことは8進んできますね。1、2、3、4、5、6、7、8、ここまで接近すると攻撃されちゃうだ。ここだったら大丈夫だな。次のターンから実際に敵の巡洋艦隊と交戦状態に入りますね。味方の潜水艦はちゃんと先行状態に入りましょう。では敵に動きありませんので接近して魚雷を叩き込んでいきます。本気を感じくらい敵にどれだけダメージが入るか通るかですね。いや、音響感知くらいであれば、敵を、一回の魚雷の正射で、壊滅させられましたね。ここも撃っていきましょう。まずは、敵の前衛にいた巡洋艦隊。これを一撃死させています。続いて、こちらの哨戒艦隊に狙いを定めていきましょう。で、潜水艦隊の方はですね、一旦ここでとどまりましょう。潜水状態でとどまります。で、味方の第23水雷戦隊、これが近づいてくるのを待ちます。では、敵の北方の哨戒部隊に対して攻撃仕掛けられます。ここが巡洋艦になってるんですが、射程後移動3の巡洋艦なので、8マスですね。気をつける必要があって、こちらの音響感知魚雷は7マスあるので、まず音響感知魚雷で、ここの巡洋艦に一撃を食らわせます。壊滅ですね。いや、強いな。本当に音響感知魚雷が強い。となると敵のこの駆逐艦の方も同じ要領で撃破できそうですね。これで哨戒部隊は撃破しました。では輸送船団に向けて部隊進めていきます。OVA の中ではここは夜襲になってましたね。夜襲で敵の輸送船団を壊滅させて、湾口施設から出てきた敵艦隊を待ち伏せ攻撃で攻撃してましたよね。紺碧の艦隊本当に今ハマってまして、ゲームの方は紺碧の艦隊2アドバンスとで、PC のゲームになるんですけど、これを購入しまして、ようやく手元に届きました。まあ先にね、このスーパーファミコンの紺碧の艦隊はもちろんクリアしてから次に進もうかなと思ってるんですけど、まあそれでも本当にプレイするのが今から楽しくて
楽しくて、たまんないなっていう状態になってます。で、コンペキの艦隊は、どうやら PC エンジンでも、ゲームが出てたようなんですけど、ちょっとハードがね、もう手元に PC エンジンはないので、まあ、残念ながらこちらをプレイすることは叶わないのかなとは思うんですけど、何かしらプレイする方法があれば、それもね、ちょっとぜひぜひ試してみたいなというふうには思ってます。では、戦闘艦は後回しという話でしたが、先に、駐留艦隊に攻撃仕掛けていきましょう。もうすでに敵の駐留艦隊の中で戦闘能力を持っているものはありませんからね。空母にも魚雷攻撃を仕掛けまーす。まずはカサブランカ級一隻撃沈しましたね。敵は攻撃を受けても動く気配がないので、そしたらもうこれで潜水艦の方は耐久運動に入りましょう。時間がかかりそうなので、潜水艦の動きの鈍さをあらかじめ頭に入れた上で早めに帰らせまーす。輸送船団に攻撃を開始です。まあ、空母の方もせっかくなんでもう撃沈しちゃいましょう。このスーパーオミコン版のコンペキの艦隊は、まあ、どちらかというとミッションクリア型の戦術シミュレーションゲームの色合いが強いのかなと思うんですけど、先ほどお話したアドバンスに関しては、どっちかというと戦略級のストラテジーゲームの色合いが強そうなので、個人的にはね、その戦略級の方が好きっていうのもあって、例えば、ドイツとの同盟を維持して、まあ、新兵器をね、あまり開発しないっていう、まあ、そういうプレイスタイルもできたりとかするようなので、このチャンネルの中でも、ぜひぜひ実況動画を作っていきたいなと思いますので、そちらの方もね、まあ、おいおいということになりますけども、楽しみにしておいていただけたら嬉しいかなと思います。さあ、では魚雷を当てて、輸送船団。一つ目のユニット。これ、壊滅完了です。もう一ユニットの方も同じ要領で壊滅させていきましょう。これで目的としていた輸送船団の壊滅完了ですね。では、指令の方からこの後、西方海域へと退避せよということでしたので、部隊を移動させていきます。では離脱していきます。水雷戦隊の夜襲作戦完了です。損害ゼロ。また余剰予算2億円確保できそうですね。敵の方は戦闘艦無視してもいいという指令からの命令ありましたが、全艦撃沈してます。はい。では、今回はここまでにさせていただいて、次回ですね。
またこの続きをプレイしていきたいと思います。